今朝は台風6号の影響で朝から凄まじい雨です。9時開店のカインズホーム新座店で猫ちゃんたちの食料を調達してきましたが、ところどころで冠水していました。外は少し風も出てきて、食堂は事務所の中になりました。カインズホームでコキちゃんの大好きなシーバマグロの味セレクションをお土産に買ってきて、今朝のモーニングになりました。お昼ぐらいがピークみたいなので現在警戒中です。コキちゃんとクロちゃんは事務所と工場に避難できるようにしてあります。少し肌寒いので薪ストーブを焚いて暖かくしておきます。皆様もどうか気をつけてお過ごしください。シャッターが開けられず仕事にならなければ午後から秘密基地の模様替えをしようと思います。